私は高齢者84歳です。我が家は父は自民党、姉も自民党、あの妹はここの御所柄で社民党として4期頑張りました。ここは農家、自民党、自民党がやっぱり握ってますね。その自分の周辺を見てみても自民党、自民党、自民党ってことですけど、これ何なんだって考えたら、これやっぱり皆さんもともと人がいいんですよ。人がいいんですよ。で、義理がたいんですよ。で、それと加えて仕事とつながってたりとかいろんな理由があると、やっぱりそんなしがらみを切ること難しいですよ、はっきり言っちゃえば。手を引っ張る人があまりいないと。足は引っ張るけど手を引っ張る人がいない。でもね、投票所に行った時にあなたが誰に書いたってことは誰も覗き込むことができないんですよ。どう考えたとしても今のバランスは良くないってことですね。今のままの世の中、このまま壊れちゃいけないわけだから、何度か自民党に対してはお灸を据えるってことが必要だってことですよ。それで今日先生の話を聞きに来ました。初めてお会いしてやる気十分、ありがとうございます。ありがとうございます。何ですか。いや、別に質問でなく、質問じゃなく、質問でなく、言いたいこと、今日来て、はい、高齢者が大変、私も高齢者です。でも今日来て若い人が、我が家には60代、50代、80代、20代と2世帯で住んでいます。で、若い人はあまり選挙に働くのに忙しくて、医療の仕事に3人ついています。でも御所柄ちょっと考えるわけですけども、次の孫は東京の方から帰ってきません。こちらに、ありがとうございます。春、すいません、就職決まりました。